세븐틴 록스. 세븐틴 록스. 세븐일레븐 자판. 가. 오. 클래스. 학생 여러분. 안녕하세요. 매월 둘째 주. 이 시간은 스크로브락 인터내셔널 클래스입니다. 세븐틴 록스. 세븐틴 디노입니다. 生徒の皆さん、こんばんは。毎月2週目のこの時間はスクローブロックのインターナショナルクラスです。1か月ぶりですね。皆さん、元気にしていましたかそれでは、出席を取っていこうと思います。大分県ラジオネームメーネ、こんばんは。埼玉県ラジオネームルミチャニ、こんばんは。コチー県 ラジオネームゆうかこんばんははい全出席ですねそれでは今夜の授業内容を発表しようと思います学校の先生ロックスディノ先生から 生徒の皆さんに宿題を出ししていましたねテーマは「学校の先生」です日本は3月が卒業シーズンだと聞きました先生との思い出もたくさんあると思います生徒の皆さんからどんなエピソードが届いているのか楽しみですそれでは聞いていきましょう埼玉県14歳ラジオネーム DI です 小学校は6年生の頃の担任の先生が今でも忘れられません、うん、私たちのためにたくさんの時間を割いて楽しい学校生活を送らせてくれました例えばただ走るだけの体育の授業もポイント制にしたりチーム制にしたりなどゲーム性を持たせてくれました、うん、きっと私たちが退屈しないように工夫してくれたんだと思います怒<ー>ることの少ない先生でしたがクラスで長縄跳びをする時間にめんどくさそうにしていると ちゃんとやろうよと私たちのために真剣に話をしてくれました、うん、そして卒業式の日先生はクラス全員に手紙を書いてくれていました、ね、私の手紙には私の日々の成長のことだったり周りにしていた何気ない気遣いのことを褒めてくれている内容で先生はこんなにも生徒のことを私のことを見てくれているのだなと思いだからこそ 엄마 선생님이 가장 잊어버릴 수 없으시. 이마 감사하고 있습니다. 와, 정말 かっこいいです. 선생님. 와, 진짜 와, 이런 선생님 계시구나. 저도 너무 궁금하고 뵙고 싶을 정도로 너무 존경스러운데. こんな先生이계시신다僕もとても気になります.ってみたいぐらいですすごく尊 근데 또 이런 선생님들이 계시기 때문에 이제 학생들이 나중에 커서 어른이 됐을 때도 좀더 이렇게 삐뚤어지지 않게 되는 좀 하나의 요인이 되는 것 같다고 전 생각을 하거든요. 너무 멋진 선생님이. 나라는 생각이 들고. 소싯에こんな 선생이가いるから, 생도의민아산가いつ까성장시에어른이나때모부れない데이래를一つ의요인이되는이냐이까나이런식으로생각하는정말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 정 살짝 자랑을 하자 하자면 제가 초등학교 5학년인가 네, 4학년인가 그때 그반 전체 그러니까 학교의 모든 학생들을 대상으로 편지 쓰기 대회를 했는데 제가 거기서 우수상을 받았습니다. 어머이 대감이오 라 というよりは書いて渡すことの方が多かったように思います。ちょっと自慢かもしれないんですけれども、僕が小学校五年生かな四年生かなぐらいの時に全校生徒対象に手紙大会をしたんですけれども、そこで優秀賞をいただいたんですね。それで先生たちがすごく満足してくださっていました。ペン字라는게진짜그런것같아요사람에게감동을주고진심을 전하는 행동이라고 생각해서 어, 그 기억을 오랫동안 좀잘 간직했으면 좋겠다 네, 그런 바램을 가져봅니다. 뭐, 편지라는 것은 다른 감동을 주거나, 자신의 진정한 감정을 전하는 행동이라고 생각합니다. 그래서 그 기억을 언제나 소중히 간직하고 싶습니다. 너무 대단한 선생님이네요. 부러워요. 정말로 훌륭한 선생님이십니다. 정말로 훌생님이십니다 진정한 선생님이십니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 생님이십니다진정 長崎県14歳ラジオネーム25時、布団の中でです中学1年生の時の担任の先生が大好きです<ー>大好きになったきっかけは 11から私はバレー部に所属していたのですが部活での人間関係だったり顧問の先生の指導が厳しくて学校に行くのがしんどくなってしまい2学期途中から徐々に学校に行けなくなりましたんそんな時に我慢ばかりじゃなくて気持ちを吐き出すことも大切だよ<ー>そうじゃないといつか壊れてしまうよと声をかけてくれましたそれからも学校に行けない日々が続いたのですが 先生がお家を訪ねてくださって放課後からでもいいし少しずつで大丈夫だから学校に来なよ2年生に上がると同時に部活をやめてもいいんじゃないかなと背中を押してくれました私は2年生になると同時に部活をやめて学校にも通えるようになりましたその先生は転勤されて今別の中学校にいますいつか先生に会えたら あの時は温かい言葉をありがとうございましたと伝えたいです。ああ、感動しました。ああ、先生に先生が本当に素敵な方なんだなって思いますね。ああ <laughs> <laughs>、ちょうど、ハキュて、ああ、気を上げて、ああ、気を上

찬이는 아, 공부는 조금 부족할지언정 참 성실해. <laughs> 전이 말이 너무 와닿았어요. 선생님께서 찬이는 수업 시간에도 잠도 안 자고 수업 끝까지 경청해서 듣고 선생님 말씀에 대답도 잘하고 되게 이런 칭찬들이 아직까지도 저를 좀 이렇게 중심을 잡아주는. マリラをちゃんディノ先生の本名なんですけれどもちゃんは勉強はちょっと物足りないかもしれないけれども本当に誠実で真面目だよっていうこの言葉が本当に心に来たんですね先生がちゃんは授業中寝ることもなく授業を最後までちゃんと聞いているし先生の質問に答えたりもするしそういう褒めてもらった言葉が今も僕の軸を支えてくれているんですね 좀, 나태해질 때마다 그 선생님의 말씀을 떠올리면서, 아, 그래, 나 그렇게 성실했던 사람이었고, 그만큼 노력하는 사람이었어. 라는 생각으로 다시 한번 다짐을 하면서, 네, 열심히 했던 기억이 납니다. なので、僕が例えば、ちょっと怠けそうになったりするたびに。その先生の言葉を思い出しながら、そうだ、僕真面目だった、誠実だった。すごく努力する子だったんだっていうふうに思いながら、もう一度一生懸命頑張れた気がします。今もそうですしね。なので、それ、俺、やっけ。よろしいに、努力。先生の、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 先生の。 一一緒に生懸命努力して先生の言葉をしっかりと心に刻んで、素敵な大人になっていきましょうね。じゃあそろそろ授業終了の時間です。す。今日はカコノインセイ。私は今僕もインターナショナルクラスで、先生をやってるじゃないですか뜻깊고정말좋은선생님이 되길 바래요. 저는 어 그런 좋은 선생님 되기 위해서 많이 노력하고 있고요. 부디 우리 학생들이 제 수업과 제 저와 나누는 그런 얘기들이 좀 깊은 울림이 있었으면 좋겠다는 바램을 가져봅니다. 生徒の皆さんに本当に意義深くてていいいい先生にななりたいなと思っていますそんないい先生になりたいから努力も一生懸命頑張ってますしぜひとも皆さん生徒の皆さん僕の授業と僕と話し合う時間に深い意味を持ってくださったらいいなというふうに思いますそして今月も宿題を出したいと思います宿題は 今の君の目標です。今どんな目標があるのか、ぜひセブンティーンロックスケージマンに書き込んでくださいね。ハセ여러분ロブン、インターナショナルクラスです。テトの皆さん、また明日インターナショナルクラスで会いましょう。以上、セブンティーンのディヌでした。バイバイ。